こえないならちゃんとそう言えよ。聞こえないのはお前のせいじゃないだろ。聞こえねえからってなんか悪いのかよ。お前さ、なんでそんな杉原のこと気にしてんだよ。公平のこと見放さないでやってくれる？なぜか聞こえるんだ、太一の声だけは。